皆さんこんにちは、タシアンダーズ秋葉原です。一個前にですね、食欲をまあなんかちょっと抑える方法、食べたい食べたいってなってる時にあえてなんかちょっと運動を挟むとね、運動じゃなくてもいいのかもしれないけど、別のこと挟むとね、意外と忘れてたわ、食欲のこと忘れてたみたいなことが起こるんじゃないかなっていうのをちょっと今日感じましたんで、一個前にそういう話を取らせていただきました。本当バレエやってる時はね、お腹が常にこうレッスン中は引っ込めてますから、なんかあんまり腹がね、なんかこう暴食しないでね、よかったね。もしかしたらクラシックバレエおすすめかもしれないですよ。はい。で、今回はですね、4年間経ってヒゲ脱毛ということでね、ヒゲ脱毛をやりました。で、続いてのですね、まあなんかこう体を使ってのチャレンジはですね、歯列矯正、歯の並びの矯正をですね、まあちょっとやろうかなというところであります。まあ家族の方からね言われたんですけど、僕ずっと昔からね歯並びが悪くて、でやっぱこう歯並びが悪くてもね、別にそこまでのコンプレックスではないんですけれども、まあとはいえね、虫歯とか、歯周病とか、将来歯がなくなってしまうリスクっていうのもね、やっぱりこうありますし、何せ僕ね、多分10年以上歯医者行ってないんじゃないかな。一番最後に行ったの下手したら10年ぐらい前に親知らずが痛くなって、親知らずを抜いた時になんかそれなりにでかい病院に紹介されて行って、でその時に言われたのは、なんか虫歯もありますねみたいなこと言われたんですよ。だからそれはそれで別で治療してくださいねって言われて、僕、あ、わかりましたとかつって、で結局行かなかったんですよ。だからやっぱりね、なんかありそうなんですよ、虫歯とかも。だからちょうど明日なんですけどもね、ちょっとこう歯列矯正をしてもらいたいと。でプラス、例えば虫歯とか、なんか治療しないといけないものがあったら、それはそれでプラスアルファでお願いしますみたいなね、ことをちょっと、明日やってこようかなと思います。まあ歯医者嫌いなんでね、嫌なんですけど、まあでもね、やっぱこう、歯とはね、長い付き合いになります。体のね、健康面っていうのはね、結構気にしたりもするんですけど、意外と歯のことを僕もおろそかにしてるなーっていうところちょっとありますんでね、なんかこう10年ぶりぐらいにお医者様に見ていただいて、うわ、何ですかこの歯ってね、もうなんかもうボロボロじゃないですか、もう将来そういればですよとか言われるかもしれなくて、すっごい怖いんですけど、虫歯だらけですねとか言われそうで、すっごい怖いんですけど、まあでもね、逃げてばっかいても結局、まあこれはね、春巻選手にね、今度はアドバイス、僕のね、失敗談としてアドバイスしようと思うんですけど、結局逃げてもね、問題っていうのは追いかけてくるんですよ。例えばその10年前にね、親知らず抜いた時に虫歯ありますねって言われて、はーいっつってこう逃げましたよ。痛くもないし何ともないからね、あるんだろうけれども大丈夫だろってね、逃げますけど、結局のところ自然にまあ治癒するわけは多分ないんですよね、多分虫歯ね。やっぱりこうね、仕事とかその人生の中でもそうなんですけど、やっぱこう自分の弱点とか問題点とかっていうのは、だから僕の今回で言うと、その嫌なことを見て見ぬふりしたとか放置したっていうことですよね。嫌なことから逃げたっていう自分の弱点は、結局のところその一時しのぎでしかないんですよね。だから結局こう、その歯のこと、口内環境みたいな問題が、結局こう見ないようにってやってきたところで、結局どっかのタイミングでバッてね、自分の前にでこう立ちはだかってくるわけですよ。だからやっぱり逆に言うとね、まあ自分への戒めも込めて、まあお医者さんにどう言われるかわかんないですけども、こう定期的にね、歯医者さんの方にも見ていただけるように、なんか、あ、歯医者ってそんな怖くないなっていうね、風にこう自分のマインドをこう変えていけたらいいなと思います。で、まあ皆さんへのそのなんていうんですかね、ヒゲ脱毛ほどじゃないんですけども、まあご提案としてはですね、私のこの
してない歯並び、まあ主に上の歯ですかね。上の歯のこの辺が特にですけど、ガチャガチャしてますけれども、このね、この歯が、まあ歯列矯正、まあ100万から150万、そしてまあ通常で言えば3年ぐらいかかるっていう風に僕もネットで調べたらそんな感じになってましたけれども、この歯がねいくらするのか、そしてどれぐらいでその何でしょう、矯正が完了するのかっていうところをね、これからちょっとこう3年ぐらいのスパンをかけてね、やっていこうと思ってますんで、もし歯列矯正、大人になってからの歯列矯正、私の場合36歳ですでね、うん、まあ10年間その虫歯あると言われながら放置した場合にね、お医者様に どういうふうに言われるのかっていうところもね含めて、こう経過を報告していきたいと思いますので、もし歯列矯正とか、歯医者やだなって思ってらっしゃる方は僕も大嫌いなんですけども、おじさんが、10年以上ぶりに歯医者にトライしてみたってところをね、見て笑っていただければなと思いますので、ヒゲ脱毛に次ぐですね、経過報告動画、ということでね、やっていきたいと思いますので、今後の明日怖いんですけど、経過報告ぜひ、ご覧いただければと思います。タッシュアンダーさん、キャマンでした。ありがとうございました。アルルー。